まだ捨てたもんじゃないだろう。やるせないこの気持ち、あなたは今ドアの外へ、足音が遠ざかる。いつだって旅に忍びなく、この恋に私だけが肩をすぼめ、人の言葉に耳を塞ぐ。遅すぎた何もかも、今日も一人、私一人、凍りついた恋のかけら、冷めた体に突き刺さる。やるせない一言が忘れかけた時の流れ、この胸に刻みつける。いつだってつまずいた悲しみを隠しながら、あたしだけが探している。見失った愛の行方、遅すぎた何も、一人、私一人、消したはずの恋の嵐、体心に突き刺さる。どうもありがとう。予定外なんだけど、これ来たらもう一回歌いたくなった歌があって、可愛いって年じゃないけど、もう一発みんなと一緒にスモーキング奉行。
親父が真似して気取ってちょっとポーズ。パッパッタッチは締めまいでグラグラ飯も崩す。パッパッタッチューブのポケットにショットがくす。パッパッ弁当がしょんだらトイレでちょっとふわす。パッパッ屋に行くことの鍋歯ブラシゴシゴシ。パッパッ目覚める一服食後の一服授業をサボって喫茶店で一服ほど空いて一服喫茶して一服それでまたベッドで一服朝からバンバンスモーキングブリ朝からバンバンスモーキングブリスーパッドゥルスモーキングブリスーパッパッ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 スーパッドゥルスモーキングブリジャンプみに手は真っ黄色スーパッパッ鏡を覗けばおいらは真っ青スーパッパッ目覚めの一服食後の一服授業をサボって喫茶店で一服から入って一服クソして一服急いでまたベッドに一服朝からバンバンスモーキングブギ朝からバンバンスモーキングブギスーパッドスモーキングブギスーパッパッスーパッパッスーどうぞ会の気分で本当は小さなところで親戚とか知り合いだけでやろうかって言ってたのがだんだん話が大きくなって、こんな大きな長野サンプロで、明日もまたやれます本当に6年ぶりに会った、みんなそれぞれはそれなりにちゃんと年を取ってそしてそれなりにまだチンピラでいました。今月いっぱいのこの1ヶ月あと残り7回だけで僕らは12月の31日のニューイヤーロックでまた解散しますが みんなは来年もやったらって言うんですが僕らはともかく最後までやりきって終わった時に決めようかって言ってます。本当にたくさんの皆さんご声援ありがとうございました。 Thank you 本当にありがとう。してしまった曲をその時に僕は忘れてたんですが40になったらきっとまたみんなの前に出しますって言った約束をすっかり忘れててこの間お手紙をもらいました。
約束を守ってくれたんですね。すごくそういった大事な約束を忘れてたことをすごく申し訳ないなと。でもそういう手紙をもらって、そんなことを覚えてくれた人たちがいっぱいいるんだなと、とても感激しました。今日は本当に僕らにとっていいコンサートをやらせてもらいました。ありがとうございました。忘れたわけじゃないぜ、見捨てたわけじゃないぜ、いつの日か蘇る。Just one more time.